見到啦，表演者們咧嘅衫衫上面咧都係閃靈靈、Kira Kira 噶。不過我哋下一隊嘅表演嘉賓們咧，佢哋唔單止 Kira Kira，仲識發光啊！咁啱啱水團咧就係 Love Live 呢個咁經典嘅作品啦。唔知其他經典作品你哋有冇聽過咧？我由細到大一定係聽 Vocaloid 噶啦。咁不如我哋有請 Blessing 包為我哋帶嚟 Vocaloid 嘅表演，有請！みんな準備はいい？
くつまずかない最近どちらかない青い色の月も僕よも全部奏でたいなめくるめくことさとをかき分けて光さす道を目指して今後だけさめる未来だよ終わりだけだこの手さえがあなたるまくしゃくしゃの前だよ空の下歌は君に届く甘い思いさ一人じゃないから可能を解いてゆけ離れた夢さえ追いかいて踊る震える重なる想いが焦ると耳のせいで熱くさったとどれほど近くてもこの灯は何のかって輝くここからの東京闇の中でも未来星をつないでよどれども深いなそうどこにないよ星留学しなくてた今道の最前線もう世界やってないからけたよな僕らの道がすんごく話しなくないいつだって願いを歌えば君に会えるあのはずで夢を夢だこぼれたメロディーじゃなくてさらくてさらくて終わりだけないこの手さえがあなたのくしゃくしゃの前だよ空の下歌は君に届く甘い思いさ一人じゃないから可能を解いてゆけ離れた夢さえ追いかいて踊る震える重なる想いが焦ると耳のせいで咲かせた未来のその先へお、哦，Hello，大家好，我是タッチ。レッスンバンド部です。よろしくお願いします。よろしくお願いしますHello，大家好，我係 Miku 位嘅粟米。收埋我係碌球位嘅 Sako哈啦好，我係蓮仔嘅位嘅思樂。Hello，我係 Miko 位嘅 Angie。Hello，我係靈位嘅團子。我係開圖位嘅犬。係好高興我哋係第一次以呢個組合上 CP 舞台啦。咁唔知大家啱啱睇得開唔開心呢？開心呢，唔開心都唔緊要。咁接下嚟咧，我哋最後一首嘅歌，唔知大家知唔知係咩歌咧？唔知大家知唔知咩歌咧？係咯，唔知咯，嗬。咁我哋可以繼續開始。それじゃあ聴いてください。